皆さんこんにちは。制作過程を3つの動画に分け完成までを収録しているプラモの時間へようこそ。今回の動画は本塗装前の準備からということで、ボンネットやエアロパーツなど別パーツとなっているものを取り付けていくところからスタートです。別パーツのまま個別で本塗装をしていくと、どうしても色味の統一感がなくなってしまいますので、取り付けて問題ないものは取り付けていきましょう。ボンネットは裏面からマステで固定、フロントリアのバンパーはシャシーを固定する部分が裏面にあるパーツですので、接着はしっかり行いたいところ、裏面からシアノンで固定しておきます。サイドエアロにウィングも組み立てておきます。シートは4点式シートベルトを通すための穴をデザインナイフとピンバイスで開けておきます。続いてはこちらも塗装前にやっておきたい箇所。ドアを開閉加工したので、サイドシル部分の作成と内張りの調整を行っていきます。まずはサイドシル部分。こちらはまず内張りをフロントとリアで分割しておき、インテリアの台座パーツを取り付けたシャシーとボディを合体。内張りが収まる箇所をマステとマジックを使いなぞり、それをプラ板に貼り付けてカット。カットしたものを台座パーツに干渉しないよう調整しながらボディ裏面から取り付けます。その後シアノンでしっかり接着したら、隙間をエポキシパテで埋め、ヘラなどを使い造形していきます。内張りは切り離した部分と台座パーツがしっかりつらい位置になるようにしていきます。内張り裏面にプラ棒を貼り付けたらリップを塗り、取り外しやすくしておきます。次はドア側裏面。こちらにエポキシパテをつけたら、内張りをむにゅっと押し付けます。パテが固まったら内張りを剥がし、脱着可能にしておきます。ドアと内張りのサイドの隙間はプラ板で埋め、ヤスリで整え完了です。次に可動ヒンジ部分の作成です。可動ヒンジ部分は内径 1mm、外径 1.4mm のステンレスパイプと 0.8mm の真鍮線を組み合わせて作ります。ドアの大きさを考えつつ、パイプと真鍮線をカットし、パイプに通します。パイプ両端から出ている真鍮線を L 字に曲げたら、さらに U 字に曲げていきます。U 字の部分に開いたドアの端が収納される仕組みです。フェンダー側に伸びた真鍮線に対し、取り付けステーを作っていきますので、2mm の角型プラ棒に真鍮線の印をつけ、ピンバイスで穴を開け、真鍮線を通します。ドアに内張りをセットしたら、ヒンジパーツの位置を確認しつつ、エポキシパテをつけたヒンジパーツをドアに取り付け、しっかりパテが固まったら、次はボディ側。フェンダーの裏部分に先ほどのステーが取り付けられるようにしていきます。エポキシパテをフェンダー裏につけたら、リップを塗ったステーをむにゅっと押し付け、パテが固まったらステーを外し、脱着可能にしておきます。次にボディ塗装です。34GTR に用意されていたカラーは全部で13色。ブラックやホワイト、スポーツカーらしいライトニングイエローやアクティブレッド、限定色のミッドナイトパープルやミレニアムジェイドなどがラインナップ。この中から今回はベイサイドブルーをチョイスし塗装をしていきます。準備したカラーはフィニッシャーズのベイサイドブルーで、このカラーは実写に基づき製造されたカラーという噂もあります。この塗料をガイアノーツの薄め液で 1.5 倍に薄め、エアブラシで吹き付けを行いました。ボディ塗装の工程としては3工程で、1工程目は各ラインや角を中心に、2工程目はルーフやボンネットなどを中心とした広い面積の部分、3工程目はムラに気をつけながら全体を塗装していきます。続いてエアブラシを使用した塗り分けです。まずは成型色がブラックのインテリアパーツに対しホワイトサフェーサーを塗装。次にインテリアパーツに対し
ベースとなるダークグレーを塗装しておきます。次にシャシーや下回りパーツ、後にメタリック塗料で塗装するパーツの下地としてガイアノーツのエボブラックを塗装。下回りパーツの一部、シャフト系にはツヤありのブラックを塗装し、素材の違いを再現しておきます。ブレーキディスクとエキゾーストパイプにはクロームシルバーを塗装です。その後インテリアパーツに戻りまして、説明書指定の塗り分ける部分をマスキングしたらラバーブラックを吹き付けです。3D で出力した桃製のアパッチステアリングにはピュアブルーを吹き捨てておきました。大まかな部分をエアブラシで塗装し完了です。次に筆を使用した塗り分けです。エアブラシでは大きな部分を塗装したので、細かい部分を筆で塗り分けていきます。まずはメタリック系から。エナメルのフラットアルミで下回りのアーム部分やミッションケース部分、そしてマフラー部分を塗り分けていきます。エナメルのクロームシルバーはインテリアの塗り分けに使用です。次にエナメルのブラックを使い、オイルパン部分やハンドルなどを塗り分け、ダッシュボード内液晶部分はクリアグリーンとスモークを使い分け塗り分けておきました。次にレッドをステアリングのボタンやシートベルトバックル、エアコンの温度シール部分に入れていき、温度シール部分にはブルームを入れておきます。ボタン部分にはフォーアーティストマーカーシルバー、キャリパー部分はゴールドを塗装。カーテシランプは下地にシルバーで、上からクリアレッドを重ねておきます。次にデカールの貼り付けです。ニスモ専用のデカールが付属していますので、こちらをボディ全体に貼り付けていきます。付属デカールをカットしたら、ぬるま湯に30秒ほどつけ、指定部分に転写。指定部分にデカールを持っていき、デカールの下の台座をスッと抜き転写させていきます。ボディに転写できたら、しっかり馴染むようにマークフィットを塗布し、筆を使い空気と水分をゆっくり除去していきます。サイドのストライプ部分はドアをパカパカさせたので、ちょうどいいところでデザインナイフを使いスッとカット。両ドアはチューニングメーカーのステッカーを貼り付けておきました。ダッシュボードのメーター部分はデカールを貼り付けたら、レジン液とブラックライトを使いメーターケースの再現とデカールを保護しておきます。次に下回りの組み立てです。今回は車高や面具合など足回りを調整しつつ組み立てていきます。まずは車高ですが、仮組み時に低すぎたので前後 1.5 ミリほど上げていきます。前後のシャフト一体成形のパーツには前側、後ろ側とそれぞれ2つずつ取り付けダボがあるので、後ろ側のみをカット。前側はセンター出しのガイドにするためにもそのまま進行です。シャシー側ではカットしたダボ部分に 1.5 ミリのブラ材をカットし接着。サスパーツには付属のスプリングは使用せず、3D で出力した3ミリのスペーサーを取り付けておき、説明書通りに組み立てていきました。最後にマフラー、カバー類を取り付け完了です。続いてインテリアの組み立てです。まずはハンドル部分。キーシリンダー部分に配給パーツのマイナスモールドを取り付けていくので、0.8 ミリのピンバイスで穴を開け、マイナスモールドを接着。その後ハンドルを取り付け、ダッシュボードに組み込みます。センターコンソールにはサイドブレーキとシフトノブを取り付け、お次はシート部分。ポールウォーカーに捧げる34を目指しているので、シート部分はこだわりたく、ポールの34と同じ 0.8 ミリのピンバイスで穴を開け、マイナスモールドを接着。
ブルーの4点式シートベルトでディティールアップしてみました。シートベルトに使った素材はフィニッシャーズのシートベルト金具セットで、スパルコのメーカーデカールもカットし、そのまま使いました。カーペットにはダイソーのフェルト生地よりグレーをカットし、セメダインハイグレード模型を接着剤で接着です。最後にリアシートにはバックルを接着。フロントシート、ダッシュボードを取り付けて、シャシーと合体し、インテリア完成です。シートベルトはブルーの桃製ステアリングとも相性抜群で、インテリア内で統一感が出ました。やってよかったディティールアップの一つと言えるでしょう。内張りはパカパカしたドアに取り付けていくので、パート3にて収録予定です。今回はここまで。次回は完成までをお届けする予定です。ご視聴いただきありがとうございました。